1990年5月22日に発売された Windows 3.0 は2年で1000万本を売りました。それまでの全 Windows の合計を超える数字です。問題は、この製品が生まれた場所でした。開発したマイクロソフトは当時、IBM と共同で別の OS を作っている真っ最中だったのです。第10系勝利相当。握手と刀の話です。時計を戻します。1985年8月、IBM とマイクロソフトは共同開発契約 JDA を結びました。相手は PC という市場を作った巨人です。その巨人と次の時代の OS を共に作る側に立つ。若いソフトウェア会社にとってこれ以上ない椅子でした。握手は疑いなく本物だったのです。表の戦線は着実に進みます。1987年4月、共同開発の成果である OS2 の最初の版が発表され、12月に出荷されました。IBM もマイクロソフトも公式には OS2 を90年代の OS として推していきます。年表の上では模範的な提携です。少なくとも表の年表の上では、同じ社内にもう一つの現実がありました。自社製品 Windows の開発は止まっていなかったのです。ここで正確を期します。提携契約はマイクロソフトに自社開発をやめることを求めていませんでした。刀は隠されていたのではありません。袖にあった。そして袖に刀を置くことは契約違反ではなかったのです。かくして2枚看板が並びます。表では OS2 の共同戦線。裏というより袖では Windows の自社開発。重要なのはどちらも本気だったことです。手を抜いた提携は相手に見破られ、手を抜いた自社開発は市場に見破られる。両方に本気であることがこの配置の成立条件でした。なぜ袖の刀は問題にならなかったのか。分析です。第一に巨人の油断。IBM にとってマイクロソフトは対等の脅威ではなく下請けでした。監視は脅威と認めた相手にしか向きません。第2に契約の隙間。刀を置けとはどこにも書かれていなかった。第3に市場の審判。OS を選ぶのは顧客であり、勝敗の判定者を相手が握っていなかったのです。1990年5月22日、Windows 3.0 が発売されます。結果は冒頭の通り、2年で1000万本。使いやすさと価格で、市場は袖の中の刀を選びました。抜刀はマイクロソフトが決めたのではありません。市場が選んだのです。しかし刀が袖になければ、市場は選びようがなかった。それも、また事実です。帰結は早かった。1991年、共同開発の枠組みは崩れ、1992年には完全に分離します。OS2 は IBM の単独開発となり、そして1993年、Windows の OS シェアは 90% を超えました。関係の価値が尽きた瞬間に関係は終わる。提携とは永遠の誓いではなく、価値が続く間の合意なのです。ここまでを一行にします。笑顔は嘘ではない。刀は選択肢を手放さないことである。裏切りの物語に見えたでしょうか？違います。これは選択肢を保持し続けた者と相手の袖を見なかった者の物語です。その原型は2300年前の宴にあります。敵戦形の第4、第10形、勝利贈答。信じさせて休んじさせ、影で測る。形の名は、唐の官僚、リギフの表から来ています。重和な笑みの中に刀がある。小中優等。友好の演出と決定的準備の同居を、古典は1000年以上前に一人の人物表として記述していました。構造は3つです。笑う、友好を演出し、警戒を解く、
本物の協力ほど相手の警戒は深く眠ります。研ぐ。その間に決定的な準備を進める。準備は関係の外、袖の中で進む。抜く。関係の価値が尽きた時にだけ。早すぎる抜刀は、それまでの藁の意味をすべて失わせるのです。紀元前340年、秦の将王は魏への攻撃を命じられます。敵将の名を聞いて、彼は知ります。孔子号、かつて魏で共に過ごした旧友でした。戦場に急行が持ち込まれた。ここから将王が打った手が、この計の古典的な、そして最も冷たい形です。将王は孔子号に書簡を送ります。互いに旧友の身で矛を交えるには忍びない。あって和睦の宴を開き、兵を引こうではないか。柔らかい、誠意のこもった文面でした。孔子号は応じます。旧友の言葉を信じ、護衛も軽く、会見の場に現れました。笑顔の招待状が届いてしまったのです。宴は罠でした。潜んでいた伏兵が後ろ棒を捉え、将を失った魏軍はそのまま敗れます。将王の刀は書簡を書くその前から研がれていました。魏は領土を割いて講和し、将王は代行を挙げる。古典の勝利贈答はこのように明白な欺瞞として完成しています。2300年後の対応です。宴の正体にあたるのが共同開発契約。旧友の信用が公認パートナーの座。袖の刀が並行して続いた Windows 開発。そして抜刀が1990年5月22日。ただし、刀を振るったのは伏兵ではなく、士嬢でした。お気づきでしょうか？古典と現代で決定的に違うものがある。次の場面で線を引きます。先に道具を渡します。3つの問いです。第1に、提携相手は袖に何を持っているか。相手の研究所と特許をあなたは見ているか。第2に、あなたの袖には何があるか。提携が終わった朝にあなたの手元に何が残るか。第3に、契約は刀を置くことを求めているか。求めていないなら相手も置いていません。そして、境界線です。将王の刑は嘘の宴で旧友を捉えた明白な欺瞞であり、現代の私たちが真似て良いものではありません。一方、マイクロソフトは嘘をつかず、契約に違反せず、選択肢を持ち続けた。同じ形の形でも、線のこちら側で使える形がある。勝利贈答から学ぶべきは、欺瞞ではなく、選択肢を保持する規律なのです。次に右利きをするとき、思い出してほしいのです。相手の袖とあなたの袖、どちらも空である必要はありません。ただ、見ておくこと。第10形、勝利贈答でした。また、次の形で、